あっぱれやってまーす。どうもクッキーです。内山です。 AKB48 のグリウイです。ハリウッドザコシショウですわ。南川です。お願いします。お願いします。今回もコロナウイルスの拡散防止のため、ラジオブース内の人数を減らし、換気のため扉を開けっぱなしで放送しております。語ってんなよ偉そうに。いやいやいや、役目ですけどね。言わなあかんね。2回目で新メンバーぞ。新メンバーやから、これ言わなあかんから。言わんと俺はちゃんとやらしてもうてますよ。ありがとうございます。これ聞いてる各局の皆さん、俺ちゃんとできますよ感。いやちゃんとやらんと、まあ、メンツ見てみ、ちゃんとやらんの俺しかいないですから。出し抜いてな、お前は。まあまあまあ、ゆいちゃんとね、ゆいちゃんとうっちもね、はい、ちゃんとやってるけど、ちょっとね、支えていただいて。たもう本当に、南川さんの。どう、2回目やけど、どう、俺の。回してんなよ。なんかちょっと。ブリブリに回してないから、陣内さんみたいなことしないよ。こっちは回す気満々やから。南川が陣内みたいなことすな。誰よ、陣内さん。俺悪い。南川、うん、いや、一応でも本名なんで、ちょ名前はね、一応なんか変えなかなかなと思うんですけど。いや、変えた方がいいと思うんですけど。変えた方がいいですか。芸名はね、変えた方がいいと思うんですけど。ほんまですか。いや、それこそ、だから、要は、あの、シャンパンとか小出水とかさ、はい、やっぱ、結婚した時に子供がすぐバレんのよね。なるほど。はいはいはい。南川もありそうで意外とないやん。まあそうですね。あんまりないですね。いや、危ないよ。ほんで親がこれやってもうエグいやん。エグエグ。昼みたいな。昼山ビルみたいな顔してる。山ビルみたいな顔してるんですよ。血、半分吸った時の山ビルみたいな。すごい顔やな、それ。いや、うち笑わんといてよ。うちは笑わんといて。いやいや、いいと思う。うち笑った顔。穏やかでいいと思いますよ。なんでうち笑ったらあかんの。山ビル。だけはこっちでいてる。結構僕はクッキーさん派なんで。なんでなんやろ。うちは悪いけど、もう俺の射程やから。射程や。射程や。この令和に。大きい。ゆいちゃんはね、そうだ、俺の顔とか別にそうだ、思えへんでしょ別に。そうですね。昼っぽいとか。昼っぽい。山ビルでしょ。昼っぽい。昼っぽい。それこそさ、うん、あの、ゆいちゃんがね、うん、あの、まあ、アインシュタインの時とかに、僕らな、うん、あだ名つけてくっつけてくれた。はいはいはい。なるほど。そうそうそう。ちなみに、うちのやった、うん、うちさんは、太陽、違う、そんな絵本じゃなかった。なんで太陽、ザさん。1回目は太陽だったんです。太陽。1回目ね。でもさ、その後に。この横湿気やろ、金玉の横の湿気って。湿気そんなじゃない、そんなじゃない。湿気は期待ですから。湿気からね。湿気から。湿気からね。湿気からね。夏場も、あの、御堂筋多くしたら、もうここ、くっせくやの。やめろよ。姉ちゃんがそんな汚いなって。僕に、僕ちゃんとやってください。何？ちゃんとやってください。お前。何やお前、玉横湿気やねん。いいけど、ゆいちゃんが聞いてるんでしょ、あなたは。なんで玉横湿気が出てるんだよ。ゆいちゃんが僕がつけてくれたあなたは、粉と嘘つきです。粉と粉なんかあの、うちね、あの、あんま、わかんないと思うけど、あの、うどん、蕎麦を自分で売ったりとか。あ、そうなんです。自分で蕎麦売ってるんですよ。料理すごいの。あ、すごい。あの、牛脂を。牛脂？あれ、牛脂？牛脂、はい。牛脂油。あの、ただでもらえるやつ。そうそう。あれをなんか、あれ1キロ買って。1キロ買って。なんで？煮込んだりして。煮込んだりして、もう今日からね。え、どうなの？煮込むと。煮込むと、ドロドロになります。そうよ。全然。意味わからない。え、それ、何の料理なの？煮込む。最終的にシチューにしました。牛シチューにしました。あ、でも美味しそう。美味しいです。結構美味しいです。でも1キロですよ、牛シチュー。1キロ買ってくれるじゃん。いくらすんのそれ。いや、でも牛シは安いんですよ。1000円ぐらいで買えるんで。なんでそれで全部もう、それ焼肉も焼けるし。そんなんでもね、自分の家のキッチンでやってんでしょ。もうギッとギドなんでしょ。いやいやいや、全然もう牛シの油なんてそんなですよ、もう。あ、まあ煮込んでたら、あの、焼いたら飛ぶんちゃいます。焼いたら飛ぶんちゃいます。だから煮込む分にはええんかいな。あんまり焼くと、あの、こう出てきてパチパチなるけど、煮込むと混ざるんで。なるほど。美味しいです。溶け混ざるという、っていう料理タイプ。はい、料理とか、まあ自発的になんかいろんなことをやりたがる。そうですね。ある種冒険家というか。ああ、いいじゃないですか。いいじゃないですか。近距離パワー型。そう、近距離パワー型。ああ、なるほど。ほら、近距離パワー型ね。パワー型。スタンドさん、右ですか？左ですか？オラオラですか？オラオラですか？そうです。オラオラですか？いいですか？いや、終わりって言ってますから。終わりって言ってるから。ちょっと。他のあだ名は？あの、蕎麦を売ってるので、もう粉。そうそうそう。蕎麦粉なので、意味合いが粉。なるほど。で、その後、嘘つきっていうのは、その、ラジオ中に、あだ名を決めようってなった時に、そのラジオのちょっと前の時に嘘をついてたんですよ。なので、まあ。どんな嘘？え？
あれどんなやったっけ、どんな嘘でした、どんな嘘でしたっけ、まあ、でも嘘でしょ、もう嘘でしょ、具体例がないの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 、その時に考えないといけないから、具体例がないの、まあ嘘つきっていうので嘘でしょ、いやいや、エピソードとしてもう何ですか、でもまあそう聞いてくださったら分かります、なるほどなるほど、ほんで俺もあだ名つけて、もうなんだつけて、俺さないといけ、クッキーさんはエネゴリくん、そうエネゴリくん、エネゴリくんってあの CM の、そうそうそう、CM のめちゃめちゃ可愛い、ぴったりじゃないですか、いやもっともっと何や、この子、この一言師匠どうですか、俺なんかあだ名つけるって何ですか、じゃあ、あれでしょう、あの、ショックの、なんだっけ、あいつ、ボイド、ボイド。何バカなんて。わかんない、何ノブと丸出しのやつ。刀飛んできたら、空間出して飛ばしちゃうのか、ね、わかんない、ベースの話は。もういいって、二人で爆笑してるだけだから。高川降りたって、おかしいやろ、目抜いて、あれ、目抜いてんじゃん。もう終わりだから。全部目抜いて、ノブと出て。いいんですよ。一気に一気に。してる。一番強いんだから。名声出る。ボイド。ボイド、まず丸出しや。ゆいちゃんもういいから、エネゴリくんやろ、そうですね、エネゴリくん、エネゴリくん、かわいい、じゃあゆいちゃん、そ、じゃあ逆に、まあ、前回いろいろ喋ってさ、何回も分かったやん、ある程度こういう人となってきたよねって、じゃああだ名ちょっと南川どう、うわ、あの帽子取るなやん、すごいな、すごいですか、これでもね、あだ名つけやすいように、ちょっと、ね、帽子取らないと、さらしてね、やっぱり、普段はこれでやってますから、刺さりそうやな、刺さる、そんなとんがってないですよ、刺さるやろ、頭が刺さってるいや、原付でバーって走ってさ、あの頭からバーッ飛んだら、壁刺さるやろ、なすんつって、絶対、お前赤でヘルメットが売ってる手でやってるけど、なんでどういう何を自分は交通ルール守りますか、出して守るわ守れんの守りますよ、ゆいちゃん言って早く、ゆいちゃん言って、爪楊枝さん、爪楊枝、爪楊枝、先っちょ、どっちどっちですか、先っちょってこと、その持つ方じゃなくて、あ、綿棒だ、あ、綿棒ね、つまようじと綿棒間違えた、今間違えた、あ、まあ、あ間違えないで、そこはこれからはね、私も違えない、今回しょうがない、これからは間違えない、綿棒、綿棒さん、まあ綿棒はね、よく言われます、よく言われます、よく言われます、ほらもう正解ってことだよ、よかった、ただそれよく言われんのが、ゆいちゃんがよく言われんの出すのはちょっとなんか弱い、聞いたことあるじゃん、ちょっと、あー、まだやっぱり2回目で、さっきほらザコシショウ行く、行く、ザコシショウさん、同じように帽子、なんで帽子取った、なんで新メンバーが両方ハゲなんですか、なんでハゲ集わした、ポーズさんどういうつもりなんですか、なんで新たにハゲ2体よこしたの、2期ハゲ2期細ハゲと太ハゲと俺のハゲだよな、太ハゲ太ハゲ、太ハゲマリオとルイージなんで2期よこすの、そうだね、ザコシショウさん、うん、猿の、うん、猿のパンパンパンですね、猿パンパン、うん、猿パンパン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 、そんなもんね、うん、あの猿パンパンなんでね、うん、そんなもんうちの弟子やったらね、うん、パンパンって言うつなて巨人師匠ね、巨人、金髪する前の巨人、金髪前の巨人、パンパンやね、弟子やったらもう弟子やったらな、パンパンに、これじゃなくていいです、分かってんですか、二人は、誰やお前こんなとこ魔法陣書いたん、誰やお前悪魔召喚するのか、誰やお前魔法陣書いたん、いいいい、そんなそんな膨らまさなくていいです、言うかお前、巨人師匠魔法陣、いや僕あの NGK の袖に魔法陣書いたんですよ、書いてたや書いてたや、 NGK の袖に魔法陣書いたら巨人師匠切れて、魔法陣の真ん中で誰やお前魔法陣書いたん、何やこれお前サタン召喚すんのかお前、これ誰やお前、お前消させっつって魔法陣の真ん中で受け込んで、ほんまに、それは消させられるわ、そうですね、召喚でそんな召喚ました、うわ、言って言って言って、ザコシショウさんは、サチ、なんでサチ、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 幸せっていう、あー、ええやんか、ええやんか、どうしたの、結構、結構、サチちゃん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 、おかしいね、サチちゃん、おかしいね、あ、サチちゃん、
千鳥さんのやつでしょ。さっちゃんだよ。さっちゃんだよ。さっちゃんだよ。いやいやいや、なんでなんで理由教えて、理由教えて、理由教えてよ、さっちの理由。なんでおかしいよ、さっちゃん。理由聞いてるから。ゆいちゃん聞いてるから。ゆいちゃん聞いてるから。明るくて笑ってて、すごい幸せそうなので、幸せで、まあ、幸ちゃん。いいな、いいのいただきました。ありがとうございます。ダメだ。あだ名つけるでサチってつけたいと思うんだよね。いやいや、そう、ぴったりなかなかいない。そうですよ。タブクロス新しいできた。みなみさんね。みなみさんですね。みなみって呼んでるやん。かわいい。言うのめんどくさかった。みなみ。みなみですね。親しみがあるっていいよね。みなみの方がね。はいはい。親しみ。どうですか。僕の方。そうですね。うん。そんな悩まなくてじゃあまあ出なかったでいいですか。寂しいわ。出ないですわ。サチで盛り上がってさ、出なかったで、出なかったで、一番嫌、一番嫌、題名のない音楽家みたいな感じやわ。題名のない音楽家みたいな、題名のない音楽家みたいな、名のなき町みたいな。でもこれからまた思いついたら言わせてください。とりあえず出なかった、出なかったんで、出なかった。どのタイミングでももう右でパッて上げてくれたら南川の名前浮かんだって思うから。わかりました。どんな時でも大丈夫よ。思いついたらいいですから。思いついたらいいですから。わかりました。はい。どうですか、ウッチさんは。え、ウッチは。え、僕ですか。二回目。そう言ったら、二回目やし。二回目です。ああ、僕の、僕が頭つけるってことですか。あ、違う違う違う、印象というか。印象ですか。はい、やっぱりやってみて、二回目やってみて。え、印象ですか。でも、やっぱりなんか見えますよね、このハッピーオーラというか、ハッピーオーラ、元気、元気感があるじゃないですか、ハリウッドさん。まあね、まあそうですよ、ハリウッドさん。まあ元気ですよ、ハリウッドさん。土地名なのよ、ハリウッド。ハリウッドさんも、ハリウッドさんのパワー感と、やっぱあのこの南川さんの、はい、なんかこう醸し出る、醸し出る、哀愁みたいな。哀愁、え、悲しい。ダークイズムですよね。ダークイズム。ダークサイド。ダークサイド。俺別にダークサイドじゃないですよ、全然。ドント超ダークサイド。ドント。うん。ハッピーチューンじゃないよだって。いや、ハッピーチューンですよ。いや、満期でポイポイピーできんのかな。ポイポイピーできますよ。できるやん。よく照れなしでやったな。できます、それはもう。逆に怖いわ。怖っ。あと、あの、普通やったら、ポイポイピー、ポイポイポイピーってやると思ったら、一番最後のポイポイピーって。それもびっくりした。なぜそこで止める。やっぱそこで、とりあえず放り投げとこうかなと思って。長くはできんかった。長くはできないです、なんか。お二人前の人、長くは。ね。ね。いや、もう、すごい。やっていきましょうよ。それは。なんですけどね。いいっすよ、このラジオ。バランスいいですよ、やっぱり。でも、あだ名も、名前もつけてもうて。はい。ね、やっぱり、あだ名いいっすよ。南君は逆にちょっと、ゆいちゃんとウッチに。あ、そうそうそう。つけたってくれよ。いや、だから、ゆいちゃん、ウッチ、あだ名つけたってくれっていうか、その、1回目をね、やった時に、やっぱ不憫やなと思ったんですよ。二人があまりにも、師匠とね、クッキーさんがあまりにもごちゃごちゃしてるから、喋りたくても喋れなかったよねっていう、なんか申し訳ないなっていう気持ちがあります、俺は。ああ、それはお前がカバーしてやれや。いや、ちゃうんですよ。その、なんか、昔あるあるみたいな、ワンターンして、ツーターンで終わったらいいですけど、もうスリーターン、フォーターンまでガーッと行っていくんで、もう追いつかないんですよ、我々は。いや、それ知らんかな。そんなだけですか、知らんかな。俺とザコシおもろいと思ってやってんねんから。そうや。それはわかるんですけど。それはわかるんですけど。もう性格いいやつに売れてほしいです。性格悪いやつに売れてほしないです。お前らどうすんねん、そんなもんで、お前。それで。弟子やったら。バマやな。苦しんでやめてよ。何故か漫才の。知らないですよ、もう二人は。知らないでしょ、ガチンコ漫才の。知らないでしょ。初めまして。初めまして。マジで。初めまして。俺も初めまして。あったんですよ、ガチンコ漫才のとかあったんですよ。その巨人一緒のものまねしてあるんですよ。巨人さん。そうそう。あのガチンコファイトクラブボクシングのやつが知らん。あれの漫才バージョンや。宮原さんの。そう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 。あれの漫才バージョン。漫才バージョン。巨人師匠が出てたんですよ。それはさっきやったのが普通の巨人師匠のガチンコのパンパン屋なんですけど、誇張すぎたパンパン屋のもあるんですよ。お願いします。誇張すぎたバージョンはお前でしちゃった。ああ、ポーペーン、ポーペーン、ダメやかーもう、いや、半端の言うてないのよ。全然違うじゃないですか。なんで尺も伸びてんのよ。カバーでよりも、ポペーナ、ポペーナ。ポペーナ、ポペーナ。ポペーナ、ポペーナ、ダメだ、別に。
ポペラポペラ、えポペラポペラダブルテーブルです。ダブルテーブルです。ポペラポペラダブルテーブルです。はっきり言ってましたよ。ダブルテーブルです。言ってましたよ。ダブルテーブルです。ポペラポペラはダブルテーブルです。知らん。ダブルテーブルは知らん。ありそうで知らん言葉。そうなんですね。ポカンとしてますから、二人がね。ちょっと、いつかほな、ゆいちゃんとね、うっちも誇張してもらったら嬉しいよ。あ、そうね。確かに。いつかね。まだちょっとね、まだ分かりませんけど。いつかそのね口癖とかをもし掴めたら、はい、あ確かにね、うん、誇張してもらったらそれは光栄よ。光栄光栄光栄、誇張してもらいたい。やっぱ誇張してもらった人ってみんなね売れてはりますから。そうでもないだろ。売れて誰が売れてないじゃないですか。あの師匠が誇張して誰が売りました。あれ、ホイケンタさんとかね。売れてんがな、あんなもん。ホイケンタさん。通路で、あのね、CX の通路ですれ違ったら、お前、モノマネしてるのか知らんけど、おはようございますって言ったら、って言うてよ、たぶん。さんま師匠が抜けきれへんのですよ、あいつ。さんま師匠がモノマネしてるね。誰やってんねんの。知らないでしょ、ホイケンタさん。モノマネ芸人さんなんですよ。さんまさんのモノマネするやつがおって、っていう方がいてはって、そうそう、挨拶俺丁寧にしたいのおはようございますって、ほら、つってさ。さんまさんで挨拶しようって、オフな時もさんまさんの話の人なめんなよと思ったって話。やめてよ。別に先輩かもしれませんし、やさめさんはどう分からへんな、難しいと思うんですよ。まあでもあれ丁寧に挨拶しててよかった。こっちはね、向こうはタッて言うだけ。すごい、プライベートでも。プライベートでもそうです。プロです、プロ。徹底してるんですよ。そうか、逆にプロ。そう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 。裏でもちゃんと。ふくらはぎ、ほんま、ふくらはぎ犬に噛まれてんだけど、噛まれてるんじゃないですか。噛まれとったかな。噛まれてるんですか。確かに。噛まれてるんじゃないですか。噛まれてるんじゃないですか。適当に言わないでよ、ゆいちゃん。お前も追ってくれてよかったわ。いや、ありがたいわ。嬉しいです。グビじゃないですよ。俺のこと褒めてグビじゃないですよ。いや、楽しいラジオで。ね、楽しいラジオ。なんか、ラジオもったいないですね、これ。映像でやってしまう。まあ、そうですね。なんか映像あった方がさ、ファンも喜ぶと思うんですよ、お二人のファンもね。確かに、そのね、ザコ師匠なんか、やっぱ動いたりもしてくれはるから。そうですね。いやいや、まあ、みじんでも動いてないから、私、1ミリも動いてませんから。ずっと、ずっと、ずっと、動いてなく喋ってます。何喋ってるの、今。では、そういうこと噛みます。一曲聴いていただきます。ゆいちゃん、ゆいちゃん、一曲行きましょう。一曲行きましょう。お願いします。行きます。AKB48 新曲です。元彼です。僕のことだ。野生爆弾クッキーです。MBS ラジオ AM1179FM906 からあっぱれやってまーす。ではメールが届いてるみたいなので紹介していきましょう。はい、ラジオネームスイートペインさん、ゆいちゃんは口紅を塗っているところを人に見られるのが恥ずかしいらしく、先日インスタライブでメイク道具について語っている時に自分の顔が映らないように物で顔を隠しながら口紅を塗っていました。他のアイドルさんは何の抵抗もなく口紅を塗っていらっしゃるので不思議でした。もしゆいちゃんがに、口紅の CM の出演オファーが来てドアップで口紅を塗るシーンだったらどうするんだろうかと思いました。皆さんは人に見られて恥ずかしいこと、または人に聞かれるのが恥ずかしいことって何かございますでしょうかと来てます。口紅塗るのあれみんな嫌な、なんか恥ずかしいですね。なんかこう塗ってるところを見られるの恥ずかしくて、確かに配信とか、はいはい、まあちょっと直したいなって時に、はい、ちょっと体をこう避けて、はい、配信からずれて塗って戻ってきて、他のもですか？まあ他もあんまみんなの前でこう直してるっていう作業が
ちょっと恥ずかしいなと思います。マスカラとか恥ずかしい、うん、なんかでもなんだろうな、別にこうなんだろう、色気を感じるとこ瞬間でもありますけどね。そうですね、もう女性のね、目にさしてるのがいいですよね。そうなんで、でもなんかちょっと恥ずかしいなと思っちゃうんですよ。ベニシャしてる時にその口の奥の銀歯が見られるからとか。いやないです、銀歯いるの、まだないです。ほぼ銀歯ないです。なんで銀歯になったん。いや中国の獅子舞ぐらい銀歯金金やな、これ金金やカチンカチンカチン、真っ白やな、二人でこうやって噛まれたない獅子舞で話進めんなって、マリの取り合いね、獅子舞で、おシシマイでいくつよ、マシオやマシオやろ、どうですか、どうですか、何がそのね、いや、CM 来たらどうするんですか。ほんまやな、まあでも CM 来たらまあそれはやりたいなと思うけど、でもやっぱ恥ずかしいですね。それでも恥ずかしいかもしれない。いっちゃん化粧が恥ずかしい、いっちゃん恥ずかしい取られるの。顔だったらまあいいけど、でもなんか口紅はちょっと恥ずかしいですね。なんでか恥ずかしいな、まあなんかやっぱアイドルっていうのでずっとやってたからか、こうもう完成されたものを見せたいっていうのがあるのか、それがなんかこう、あ、直してる、されてますよね。そうなんです、もう完璧な状態でも見せたいっていうのがあって、その途中を見せるとなんかちょっと自分も例えばこう夢の国のあのこうキャラクターみたいなキャラクターとか、やっぱもうこうずっと元気でいてほしいじゃないですか。なるほど、まあそういう感じですよ。なるほど、プロ意識ってことよね。だからそれはね、なんそうなんですかね、なんかこう自分そんなレベルだと思ってるんで。いやなんですか、なんてなんて、何がなんて言いました。いや、その夢の国のキャラクターのそういう疲れてるとこ見たくないって言ったわけでしょ。いやそうですよ、だから自分はそのレベルだと思ってるんだって言っただけ。あ、そうか。いや、そうでしょ。いいよね。それいいよ、自信持って。当たり前や。そう。わかんなくなってくる。いいよ。それでいいよ。当たり前や。わかんなくなってくる。こっち。いいよ。プロ意識でやってればいいよ。プロ意識でやってて、その、途中段階を見られるのが恥ずかしいなと思ってました。そうや。でも、最近はでも、こう、こうラジオしてて、素の自分というか、まあいつもの自分も出てきてるので、なんかいろんな自分が出せたらいいなとは思うようになってきて。なるほど。化粧ってさ、女子は分からんけどさ、自分でやるの、そのあのあれじゃないの、自分でやります、メイクさんにやってもらえるの、ドラマとかさ、もう撮影の雑誌とかだったら、そのモデルさん系なので、その服に寄せてメイクをやってもらったりするけど、ドラマとかは自分でやったりもするんですよ。あ、そうなんだ。あのステージとかももちろん自分です。そう、もうそれ慣れてんのかな、予算おるからさ。そうね、ついてくれよな、最初のうちはな。そうですね、自分でやらんなちゃうんだ。確かにね、恥ずかしいなって思います。ああ、うちはどうですか、なんか恥ずかしいな、これ見られたら嫌だな。恥ずかしいなは、でも家にいる時やっぱ台本チェックしてるの恥ずかしかったですね。実家いる時、実家いる時に誰に見られるの、それは。いや、まあ、あの母とか、あ、家族の前。母はでも良くないですか、別にそれは。なんか誇ることじゃないの、台本読んでる姿なんて。いや、でもなんかやっぱちょっと母しか見れない姿。練習してんのってなんかやっぱ逆にあれじゃないですか、その台本読んでるとこ生配信とかしちゃったりしてんじゃないですか、それ。見せたろ言うて。いやもうそこはもうやっぱやってって持ってきますから。なるほど、やばたくしてこう思ってて。確かに、でも恥ずかしいですよね。今私も恥ずかしいかもしれない。覚えたりするよね、台本ね。はい、やっぱ練習するでしょ、家で。練習しますけど、やっぱ親に見られるのは恥ずかしいなと思います。そうなんやか。ちょっと恥ずかしいなと思っちゃう。どこで練習する？でも結局リビングでやっちゃうので、まあ結局いる。いや、恥ずかしくないからやってるやん、リビング。そう、弁護士さん自分でやれよ。完全に見られへんからね。いや、もう私はリビングにいたいので、だったらちょっと上に。あ、みんなどっか行ってくれパターン。てくださいっていう感じで思っちゃうんですけど、でもそれはいかないので、もちろん皆さんいらっしゃるので、その前でやったりします。なるほどね。やっぱそうですよね。恥ずかしいと思っちゃう。俺自分は別に恥ずかしいわけじゃない。その見ててなんかワロテマンはあのギャルみこしワロテマンは、ギャルみこし女子だけが集まってみこししてる時のあのギャルのラッシャーラッシャーの、そう、たけたけしあの満金で上げてる女子みたいな。
や、恥ずかしいとちゃうでしょ、別に。恥ずかしくないの、なんかおばろん、こだわりちゃうでしょ。あんまり見ないですよ、そのギャルみこし。ギャルみこしいっちゃおもろいかも。それ言うなら、なんだっけな、その、餅つきのさ、満金の餅つきの人、純夜食餅つき。あれ見ると笑ってまうわ、俺。あれ、どっちが笑います、あの、木で持ってる方か、手でこう、餅をひっくり返してる方、どっちがおもろいですか。木ねちゃう、やっぱ、この、木ね、の方が、あと一回ちょっと休んで、こう餅を全体ひっくり返しますよね。ギューッとね、ギューッと。わかんないです、ラジオで餅つけ持ってください、二人で。何です、クッキーさんは。息しかできない、息しかできない、息でしかできない。いや、すごい。確かに。なんかあるやろ、見てて恥ずかしいの、これ見て恥ずかしい、恥ずかしいやつ、恥ずかしくなって、自分がやってたらもうこれ判定けへんなって。ありますよね、そりゃなあ。いや、それこそさ、さっきあったポイポイピーなんて満金でやっぱ、ああ、恥ずい恥ずい、あの頃やから成立するけど、あの混ざってやら言われたらもうめちゃめちゃ恥ずいですよね。あれも恥ずい、ニンニンニン、あ、これね、ニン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 タニンニンニン、タタタポイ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 ポピー、タタタが入るね、タタタポイ、タタタポイポイ、全然できますやん。いや、あれは満金でやるっていうのが恥ずかしいやん。まあまあ満金でね、そこでやるのはね。あっちはどう、あのネズミ先輩のプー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 、あ、恥ずかしいですか、あれ。あれは別に、あれは別に、あの歌自体は別に思うかやるけど、ここ恥ずいなと思うのは、プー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 ポンポン、ゆいちゃん分かります、ネズミ先輩。ご存知ではあるんですけど、そのネタは分かんなかったけど。ネタじゃない、歌ね。あ、歌か。伊勢呼びしたのよ。伊勢呼びしたのよ。それで言ったから。そうそう。ネズミ先輩は。ない、なんかこう、AKB で歌ってて恥ずかしい歌。あ、そこね。ああ、それね。なんか、ありそうやけど。みんなでやってるから、ものの、やっぱり、私ちょっと恥ずいんですよね、これ実は、みたいな。ああ、でも、いろいろあるんですけど、なんか曲中に、これは事故なんだっていうセリフを言う曲があるんですよ。抜けたセリフね、語りのね。そうなんです。これは事故なんだ。ダダダダダダダってなるんですけど、その時になんかメンバーがスカートがこう落ちちゃったかなんかで、曲中にちょうどその曲の時に、でその子、私じゃはその歌を歌わなかったんですけど、その子のスカートが落ちちゃって、まあなんか履いてるので平気なんですけど、その子がちょうど歌わりでこれは事故なんだっていう歌わりで、すごい状態になったって。ちょうどそうだったよね。ちょうど本当に事故が起きたっていう。あっぱれ、あれくさい。あっぱれ。あっぱれ。あっぱれよ。ないんですよ。あっぱれ。急に。あっぱれ。あっぱれ。あっぱれくさい。あっぱれ。なんで急にすぐ二人で始めるんですか。なんで。やめてください。張本さん、やめてください。何。わかんないよね。そういうのがあります。わかります。わかります。確かにね。でも芝居とかもしやってたら、僕なんかたまに舞台の芝居とかやるときに何人かでやるじゃないですか。だから、主人公の人が喋ってるときにエキストラの人が小声でこうマイムで喋るやつあるじゃないですか。あれめっちゃ恥ずかしいですけどね。あれ恥ずかしくないですか、あれ。芝居やっててなんかちょっとこのマイムで、こっちは違うんですよみたいな感じでマイムで喋るときあるじゃないですか。あー、なるほど。ちょっと待って。あれ、勝つ、あれ、勝つ、ちょっと待って。勝つ、勝つ、いきなりあるあるで勝つもらうの嫌っすわ。こっちも絞り出したんですよ。あるあるで勝つ出すのなしっす。勝つ。マイムで、でもクッキーさんもね、演技されるじゃないですか。わかります？俺、いや、俺わからないけど、俺言っちゃ恥ずかったのは、なんかなんかね、弾丸論破っていう、なんかゲームあるやんか。あれの 2.5 次元って言うんですか？ああ、はいはいはい。言うたら、アニメを実写化するみたいな、俺2回猫丸っていう、なんか、その、武田家氏、こんな役をやる、大島やったことある。で、それやっぱ芸人やん。やっぱちょけたいやん。ちょけたいですね。死ぬねん、途中でな。で、どんな死に方か言うたら、こう、俺ともう一人、仲間の、やつがいて、それがもう敵をバンバン切り倒して、ただそれで、切り倒すけど、俺らも二人ともやられて、最後、二人が、
あの正面でこうバサって肩を合わせてもたれ合って、なるほど、体重を預け合って死ぬ、あーかっこいいシーンですね、めちゃめちゃ恥ずかった芸人の俺がなんて倒れてるの、確かに確かに、それはねこういう、また会おうぞみたいなあれはマジ恥ずかしい、あれはずい、あれはずい、あれはありますね、なんかありません、ザコ師匠とか特に、はい、なんかこういうキャラやから、うん、あえてちょっと真面目なやつやってほしいんですが、はい、うん、ありません、あるあるですね、いうことはね、俺もそのドラマとかであるよ、あれはずいですよね、はずいはずい、俺もなんか師匠ドラマ出てましたもんね、出てた、なんかね、その名古屋のドラマでね、うん、居酒屋の店長の役やれって言われて、でこうなんかもつ煮込みをこう、うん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 、くるくる混ぜてくれっつって、うん、はいはい、でそんな監督がね、俺のなんかあのハンマーカンマーが好きで、でこう混ぜながらこうハンマーカンマーお願いしますよって言われて、ハンマーカンマーって言って、そしたらカットとかかって、その監督がそのハンマーカンマーじゃないんですよ、このハンマーカンマーでやってくださいよって監督が騙されたんですよ、自分のハンマーカンマーを、何やお前の目線でハンマーカンマーで、そうやっぱでもバラエティのハンマーカンマーとドラマのハンマーカンマーは違うんですよ、それは違うでしょ、これ結構恥ずかったっすよ。それは恥ずかしい。確かに。マイギャグをね。そう。なんか自分のやつ。自分のやつを。いや、ほんで、ハンマーカンマって何なん？ハンマーカンマって古畑任三郎が、ね、言ってました。考える時ですよ、ハンマーカンマ。エンベレンベンデンベ。エンベレンベ、ハンマーカンマ。お察しします。お察しします。お察しします。古畑任三郎が、古畑任三郎ことですよね。はい。古畑任三郎が考えるとこ。うん、ちょっと操作しますね。続いてのメールいきます。俺も知らんが。はい、続いてのメールいきますね。ラジオネーム、神戸市から来ましたね。鬼坂みかんさんからいただきました。やるかメンバーの皆さん、こんばんは。私は会社の大きな会議で発表した後などは、テンションが上がったままになってしまい、しばらくは普通の会話なのに、大声で喋ってしまったりしますと。そこで質問なのですが、皆さんも お仕事で何かされた後、そのテンションから抜けられなくて、後まで引きずってしまうことってありますかと来てます。どうですか、引きずっちゃうってことやな。なんかそういう、なんかどうですか、ゆいちゃんはなんかやっぱりこうライブとかあった後テンションが上がっちゃってこう、はいはい、ほてっちゃうみたいな。私は逆にその真面目に学園っていうドラマで、はい、すごいかっこいいクールな役の女子高生を務めたんですよ、うんうんうん、で私の前に立つんじゃねえとか言って、はい、こう人をどんどん倒していくかっこいい役なんですけど、でそのクールな役なんですごい声が低いんですけど、うん、はい、普段はこう明るく喋ってるじゃないですか、うんうん、でコンビニにその時に撮影の時行って、でその時にまあチキンが食べたかったので、チキンくださいっていうのを、すいませんチキンくださいっていう風になんか低いトーンで言っちゃった、そのキャラで言っちゃって、それがすっごい恥ずかしかったです。恥ずかしかったですよね、それさっきの話、恥ずかしかった。違うエピソードや。違うエピソード、気付いたら違うエピソード。変わってた、追うてんねんけど、話の内容追うてんねんけど、最終到達点が違うエピソード。違うんですよ、私だけびっくりしました。私だけまだ一個手前にいました。そうそうそう、いや一回でもちゃんとエピソード的に入ってたんや。A と B があるとしたら、今 B をちゃんとやってていいと気づいたら A におったんや。そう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 、びっくりなりついてた気が。そう、でもそうちょっと変わった。その時さ、例えばこの「あっぱれやってます」やったらさ、うん、「あっぱれやってまーす」って言うやん、いつもやったら、はいはい、もっと低い低いやってた。どうすか、あっぱれやってます。嘘つけ、やるわけないやそんな。もっと低くいかないもんな、うんうん、もっともっともっと低く、もっと、うん、アッパレやってまーす。アッパダンプしてアッパダンプしてアッパダンプしてアバサブロー、アッパサブロー、地獄の声やんか、それお前ドークソウル。大体言ってますよ、でもダークサイ。アイドルと出るやろ、アイドルやらしてんね。やるなやるな、ダークサイ。アッパレ、
あっぱれー。そうそう、もっといいよ、いいぞ。ガスガスガスショーやってまーす。ほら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 。すごい。すごいじゃない。やってまーす。やってまーす。やってまーす。いいぞ。奥行きがないんですよね。やってまーす。いやいや、出たー。おーい。ゆうちゃんやらんでいいって。ゆうちゃんやらんでいいって。やめて。なんでうちさんが真面目でやってるのに。やらしたいや。なんで？やらしたいんだよ。一番。なんで？最初に一番そうでしょ。一番行きたいのに。一番声の。どうですか？うちはでも声優とかしてるから抜け切れないこととかあるんですか？ありそうありそう。抜け切れないこと。いやでも僕あんまり引きずらない方ですね。引きずると結構大変なんで。そうか。そう、朝と夜でやること違ったりするので。はいはい。だから朝小学生やった後に夜サラリーマンみたいなのとかあったりするので。なるほど。なあ、そうか。気持ちの持ってきようね、大変ですよね。逆に抜かなあかんねんな。そう、抜かないといけない。抜く作業が必要ねんな。そう、だからもう、あの、でももう本番回ってる時は、それだけど、もう周り終えたら、もう全然気にしないようにしてますね。なるほど。うん。じゃないともう、心ね、結構辛いんで。辛い。そう、やっぱり重ための話とかも多いので。ああ、そうか、そうか。僕なんか、この間作品見てたら、はい。なんか割とそのあんま楽しい作品っていうか、なんか汗流してスポーツしてる作品か、あとはそれかもう殺し合いみたいな、結構そういうのが多くて、結構なんかバトってることが多いんですよね。なんかなるほどね。そう、それは引きずってたら大変やな。そうなんです。だから切り替えを結構してますね。ああ、まあそうです。ちゃんと切り替えるのは工夫とかあるんですか？なんかこれやったどうやって切り替えるんですか？あ、いやもう終わったらお腹すいたってよく言ってますね。帰れんね、それはスイッチなんやね。そうですね、お腹すいたら、そう、なんか終わって、やっぱやってる最中はあんま思わないんですけど、終わると急にお腹すくんで、お腹すいたなーってなると、あー戻ってきたなーって思いますね。いっぱい食べますからね。パクパクパク、最近プロテインも不思議不思議で変えてますね。どうですか、クッキーさんとかは。俺はでもどっちか言ったら、その引きずるで言えば、その例えばめっちゃウケるやん。はい。ほんならやっぱこう、まあ、ヨーヨーとしてるというか。はいはいはい。でも、めちゃめちゃ受けた時って、やっぱ受けたっていう、こう、なんか脳内麻薬というんですか。はい。エンドルフィンというのがもう、ブワー出てるから。ありますわな。まあ、気ぃついたらもう、夜中、嫁抱いてるよね。無駄に嫌い。でこにキスしながら腰打ってる。うわ、いけたって言うわとはもう。その間の記憶ない。記憶ないですか？気付いたら腰打ってる。大丈夫ですか？でこにめっちゃキスしながら。いやいやいや。なんか、どうこうだ。不思議あれだし。なんでか聞きたくない。不思議やわ。師匠どうすか？俺はもう、だってあれやもん。ほんと、オンオフの切り替えがもうすぐいけるからね。そうね。確かにね。もうあれですよ。シューそれ行きますから。大きい音。大きい大きい。すぐ開けますから。え、じゃあ、今ので開けた。開けた。落とすときは逆にどうしますか？シュー！一緒じゃないですか。一緒で一緒じゃないですか。あれですわ。手だけなのよ。シューで違う。シューで上げて、シューで上げて。ちょっと下がって。シューって言わんとって。シューって言わんとって。すごいでも、シュー。シュー。シューが嫌なんですよ。そうだね。シュー。シュー。楽屋の師匠は結構静かですもんね。静か静か静かですよね。そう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 ありますから。はい、じゃ次のメールあります。はい、続いてきてますよ。あれ、ごめんなさい、めちゃめちゃ回してますね。あ、そう、回したがり、裏回しやろ。裏回しやらせてもらってます。木戸山中か。誰が木戸山中さんなんですか。木戸山中さんに失礼でしょ。えそんな、はい、木戸山中誰ですか。木戸山中、あれな、あれだね、なんだっけ、根槌さんの相方。根槌さんの相方。いや、誰出してんねん。ダブルゲーム悪い。ゲーム悪い。頑張ってはんねん。ゲーム悪いじゃないねん。めちゃくちゃ頑張ってはるわ。ダメ、めっちゃいい人やし。はい、ラジオネーム抹茶しか片野様、福島県からいただきました。あっぱれかの皆さん、こんばんは。突然ですが、私は昔から変わったフェチがあります。それは冷凍庫にある袋の匂いフェチです。アイスノンのような、あの癖になる匂いがたまらないんです。そんな匂いあるんか。そこで皆さんはそういった変わったフェチありますか。アイスの匂い嗅いだ記憶ないな。でもどんなんか分からない。なんかほんと冷凍焼けみたいなね。はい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 。シューみたいな、ほんとになんか鼻にシューッと行くような。つんざくような。つんざくように。ちょっとツンとする感じ。ブラックガム的な感じ。そうそう、ブラック。ブラックじゃないですけどね。ブラックガムじゃない。ブラックガム。ブラックって言い出したらもう黒なのよ、ただの。ブラムじゃなくなるのよ。ブラックガム。ブラックって言ったらもうガムじゃないのよ。色なのよ。かっこいいだけの色。黒手。どうですか。ブラックユーモア。うちは
うちは。でもあれ、あれが好きです。フェチ、フェチ、フェチ。フェチ多いんじゃん。多いぞ。多そう、多そう。あの、僕、あの、掃除機の排気のニュースから。ロースワンはそんな。え？誰も分かりません？いや、分かんない。嫌な匂いですわ、それ。嫌な匂いですか？吸っちゃダメじゃないですか、あんま。俺も嫌。嫌ですか？吸ったらあかんもんっていう認識よ。そうそうそう。そうですね。あれ、ハウスダストの塊よ。そうですよ。いやいや、もうあのなんかこう、何かをこう、フィルター通してくるあのなんか、こう、匂いが、もうなんかあの、つぶーんってくるんですよ。急に大声出すから。急に急に大声出す人。急にザコシさん。もうすぐ何でも言わんのよ。うちは、あ、どうした今。うちどうした。カラー宿ったな。ニューメンバーのやつ取り入れていこうかな。入れなんだ。一枚入れたらあかん。入れていこう。いや、うちが入れなあかんの南川の感じだよ。あっちでした。あっちでした。そうです。ザコシをなんか入れたらあかん。ズキューンじゃないのよ。みんな、俺、ゆうちゃんの目指すとこ行っちゃう。いや、でもそういう。いいオファー来るかもよ、本当に。これからのオファー来るかもよ。工場委員会。普通教えてあるわ。一気に上げたらあかん。ザコシショウもそうやけど、例えばザコシショウがズキュンって言うときは多分、うちはな、ズキュンって言うやん。じゃなくて、ズキュンってこう上げてんのよ。最初にやっぱ耳鳴らしていかな。いきなりすぎてビクってなんだ。いや、やってみ、ズキュン。レクチャーいらんて。ズキュン！しようときですか。ズキュン！ほらもうみんな聞くよ。何キュンって。事務所からクレーム来るって。もう慣れてる。うち、事務所からクレーム来るから。ただただ叫んでるだけじゃない。そうそうそう。テクニック。いや、テクニック。これが R1 の王者、ただの王者。R1 でへんから。師匠と呼ばせていただきます。うち、いいから。うちら。戻ってこい、うち。ちょっとしたテクニック。ゆいちゃんもどうですか？フェチありますか？ASMR ですね。私は ASMR で、ASMR。ASMR？ 何 ASMR？ 知らないですか？あの、咀嚼音とか。ああ、ASMR で ?ASMR。あ、そうです、そうです。なんか、そうですね。まあ、音だけじゃなく、まあ、食べてる様子も込みなんですけど、なるほど。YouTube で、まあ、それって結構見てる人多くて、再生回数すごいんですよ。すごいですよね、あれ。確かにね。だから多分好きな人多いんですよね。咀嚼音ね。そうなんです。え、皆さん苦手ですか？俺、いや、俺咀嚼じゃなくて、俺一個今めちゃめちゃ気に入ってるのがあって、それのあるのは、ロバのさ、ひずめあるやん。で、中国のロバのひずめってもうほったらかしやな。めちゃめちゃグー伸びてんの。それをおっさんがナタみたいなやつで。あ、ありますね。あるある。あの、ザクザク切るやつ。あれ俺めちゃめちゃ好き。あれ、ゆうちゃんハマるわ。咀嚼音好きやったら。なんで？あれ、音ないよ。あります、あります。あるけどありますね。そんなに咀嚼音みたいな感じじゃないけどな、あれ。咀嚼音だって、どんな音出ます？咀嚼って。咀嚼音。何食うてんの？咀嚼音はでもなんかまあ流行りのもの？なんか。マカロンとか。まあでもザクザクするものとかが結構いい音ですね。ああ、そうそう、ポテトとかね。そう。いろいろありますけど。私もできますよ、咀嚼音だったら。じゃないな。いやいやいや、一体何食ってんの？え？何食ったらペチャペチャしてるだけ。何言うよ。ただじゃなくて何かやりだしたでしょ。食べてない。師匠がやりだしたでしょ。俺もありますよ、おかしいでしょ。何食ってんの？なんかハグハグしてる。何か言えよ、お前こ。やめろって。幸せになって思うんだ。やりとりいいな、これいいな。何やねん、これいいな。うち憧れんなって。どこにも通用せんぞ。どこにも通用せん。それはまだダメだ。まだやってくれなかった。まだ、なんでだ。そう、私は ASMR に ASMR がいいとズキュンしました。あ、おー、いいやん。おお、第一踏んだ感じすんね。でもほんま笑ってまうぐらい声出てなかった。喉言わしてしまうともうあれだから。挑戦じゃなくてもいい。歌とかあるから。まだそうなんです。声出せなくていい。一番大きい声ちょっと出してよ、一回。そうですね、ズキュンズキュンって出しにくい。あっぱれって一番でっかい。あっぱれ。確かに。わかりました。あっぱれやってます。え、ちっちゃいんですか？これがマックス？これマックス？うん。え、南川ちょうだいか。マックスの。僕マックスよ。本気よ。本気マックス、本当。あっぱれ！やってまーす！ちっちゃいよ。ちっちゃいちっちゃい。結構大きい。ちっちゃい。ちょっとちっちゃい。え、怖い怖い怖い。あー！ちょっと待って。やっぱりやっちゃう。やっぱりやっちゃう。言えよ！時間が。あー！何が使って、それは何してんの？
なんで肘直下向くの？どういう意味なんそれ？なんスタンバイいらないですよ。なんだ肘の直下なんなん？リスナーさんびっくりしちゃう。肩からの肘しますから。直角。迷惑コーナーないですか？すごい時間ですからね、今聞いてる。声出すタイミングのやつがありました。声出す用の肘ですか？声出す用の肘ですか？そんな大きくなかったですし。あ、これやばい。何してんねん。何なんすよ。これ何なんだ。あんたとかすっごい笑わなかった。嫌なんですよ。嫌なんじゃないですよ。受けたいんだよ。もうそれ困るんですよ。はい、もう終わりです。終わりです。はい、ということでいいですか。まだもう一つある。もう一つあるんですけど。ウッチーのさ、声優の本域のやつだけもらわれへん。はい。声優マックス。声優マックス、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 な、なんで今なんか、いや、よかった、こう。ルッキーさんがやらせたのに。いや、すごかったよ、なんで。すごかったよ、なんで。なんかすごい、なんか。メールが来ております。ちょっと、ラジオネーム、メールに出ます。なんでこんな、優しくない？福岡県から優しくない。よかったよ、うちよかったです。すごいよかったです。僕は最近、車の後ろに貼ってある赤ちゃんが乗ってますというステッカーを見て、独身で童貞な俺に喧嘩売ってんの？とか。車を運転している席では見えない、めちゃくちゃ高い進入禁止の 標識を見て、わかんないわかんないと思わず物に対して突っ込みを入れてしまいます。やっぱり火曜日の皆さんは最近物に対して思わず突っ込みを入れてしまったことってありましたかと。いや、あるやろけど、それはあるやろ、ね。子供乗ってるステッカーに向かって何、はい、童貞の俺に喧嘩売ってんの独身で。童貞。怖い考え方やで。ちょっと怖いですね。すごいですね。ねそこまで考え。喧嘩売ってるじゃなくて、あ、前の車をじゃあ丁寧に行こうとかいう感覚で、ね。もちろんそういうことですよね。喧嘩売ってんかいって。車間距離上げようとかね。なあ、はい、怒りを増すやつ。かなりちょっと怖い。そんなやつのハガキをもうやめてくれ。危ない。そんな声。いやいや、これは貴重なメールですよ。貴重なメールですから。貴重なリスナーメールなんですよ。ありがたい限りでしょ。怒らないでほしいですね。怒らないでほしいですよね。確かに、まあそうね。そうです。あります？ゆうちゃん、なんか突っ込んだこととか。物に突っ込むですか？物っていうか、なんか別にテレビ番組出てとかでもいいですし、なんかこう、マネージャーの一言とかでもいいですし、なんかいろんなあるじゃないですか。ああ。ラジオ聞いてるとか。私、あの、突っ込むというか、なんでやねんって言っちゃうんですよ、癖で。関西弁やで。そうなんです。関西の方に、本当に申し訳ないし、ちょっと怒るじゃないです、うん、怒っちゃうじゃないですか。変な。でも、なんでやねんって言っちゃうんですよ。うん、不意に。まあ、メンバーで関西のメンバーが結構いるっていうのもあるんですけど。はい、映ってな。そうなんです。何でもかんでも、なんでやねん、なんでやねんって言っちゃうっていう癖がちょっとだけあります。ああ、なるほどね。どう？なんかよくさ、なんかあの、うん、東京の人が関西弁使ったらなんか違うとか言って怒られるとか言うやん。うん、はい。あ、そうですね。俺は別に怒れんよな。別になも、ほんまに。かわいいな、逆に。かわいいです、かわいいです、かわいいです。あ、本当ですか？一回もう一回言ってみていい？なんでやねんって。なんでやねん。なめんな、クソガキとか。ねえ、怒ってるじゃないですか。それですよ。おかしいです。そうそう、ごめんなさい。おかしいです。その切れ方は。あなたが言わせるからね、そうですよ。怒られた。怒られた。怒られた。あなた、我が言わしとるんですよ。いや、そうですよね。ね、見て。いや、でも全然、なんかいいよ、かわいいよ。いいですよね。いや、いいです、いいです。え、うちはありますか？なんかこう、突っ込んだこととか。突っ込んだことですか？何やねんと思ったこととか。でもなんか、独り言は多いですね。多そうやな、うちな。めっちゃ多いですね。なんか、水、なんかお風呂とか入って、水出すと最初冷たいじゃないですか。はい、だから冷たとか。ああ、なるほどね。冷たとか。言っちゃうよね。寒とかよく言いますね。うん、言うてまうね。なんか。うん。以上です。いいよいいよいいよ。それ言うてまうもん。いいんですよ。クッキーさんとか突っ込んでそうですか。俺はその、まあ一番よう言うのはギャルさんの意味だと、もうギャルちゃうやんっていうのあるし。ギャルちゃうやんっていうのあるし。いいだよ。めめやから。一人ごとで今までで一番でかかったのは、まあ、終わったっていう、終わったっていうのを一回一人で言ったのは、はい、長年大阪で住んでて東京に移行すると、はい、引っ越しする。引っ越しで。うんはい、で、車で持ってたから、はい、車で行ったんですね。嫁はんとか先行ってて。はい、で、この前の部屋の最後の風呂入ろうと思ったんですよ。あ、なるほど。行っちゃうんですよ。部屋全部掃除して、はいはいはい、最後、風呂も綺麗に掃除して、最後、風呂を使って終わろうと思って。なるほど。
ほんで、こう、湯船を溜めて、あの、桶に氷入れて、あの、ビールと、チューハイとか入れて、ゆっくり入ろうと思った。お風呂ね、最後の風呂やから、もう10年ぐらいおったからね、その時。ほんで、こう、最初、こう、体まず洗って、ほんで、こう、その時お酒飲みながらね。ほんで、こう、湯厚めにしたよね。なるほど。で、片足をこうつけて、ケツ入ろうとした瞬間に、熱すぎて、うんって力んで、あの、ババ垂れたんですよ。ブリブリって出て、ババ?ほんで、もう終わったーっつって、それが一番でかい一人で。そのエピソード。確かに終わったもんな。ここではそのエピソードちゃうでしょ。最後の、最後の最後の風呂、ババで終わった。なんでそんな昔のババなんだ話そうですか。終わるわ。ババつけて終わった。もうダメでしょ、終わった話だったら。一番でかい終わったで、終わったーって。終わるもんだって、そんなもん。また食べたらいいやん。ほんで、ババも救われんやん。手で救うわけじゃないし。ほんで、桶にビールも入ってるからさ。もう流すしかない。終わったーって。流すしかない。給水口にババこう、渦巻いて。多いエピソードいらないです。給水口に。ババの多いエピソードいらないです。一回縦になって。いらんしてる。いらんしてる。ババの出てる。ババの出てる。いいよ。ババの出てる。いらんって。いいよ。言わないで。アイドル聞いてるから。茶色い竜だ。茶色い竜。太い茶色い竜。茶色い竜言うなよ。結構しっかり言う。師匠ありますか?突っ込んだこととか。いや、でも俺は別にね、何に対しても、何や、シュシュッと言ってるやんけ。シュシュれますね。とかで。例えば晴れてるでも、もう晴れました。おお、シュシュれるやんけ。シュシュれるってどういうこと?おしっこできるってこと?ずっと勝負したよ。どないな、どこ常にションベンボールパンパン。膀胱のこと。ションベンボールって何ですか?膀胱ってあんま言うと汚いから。ションベンボール。ションベンボールの方が嫌ですよ。ションベンボールがいい。ションベンボールがパンパンですって。ゆっくり言って。いや、うん。でもあれやろ、本当のこと言うと、止まれとかさ、なんで、こう、威張って言うてんねんとかね。ああ、いいな。命令系。命令系。命令系ね。これをやるなとかね。そこは何がいいですか?いや、俺はダフに命令された方が、イラつきはするけど、やっぱグッて止まれる気がする。あ、そうか、止まれるからか。危ない危ないって言う。逆にどう、どれ何がいいですか?止まれじゃなかったら。止まってちょうだいよ。いや、そんな。そうしたら、キュキュキュって止まるじゃん。ちょっと手前で。止まってちょうだいよ。いやいや、その、多分、その、書いてる人も。あ、それか、ですよ、ですよ。あ、また始まった。いや、もう、ヨウが嫌だ。もう長いね。ですよ、ですまでいいんですよ。ですよ、ですまで入らない。ヨウが嫌なの。ユイちゃんも、デスちゃんも、うちも入らない。入らないですね、これ。止まってくださいよ。ほらほらほら。ほら。ただただ二人が困惑する時間なんですよ。二人が。ですよ。ですよ。混ざろうとしてる。ですよ。ですよ。に混ざろうとしてる。ですよ。ですよ。ですよ。ゆいちゃん無理やって。ゆいちゃん、ですよに混ざったら無理やから。無理せんとって。はい。ということでございまして、この番組ではメールを随時募集しておりますので、何でもどしどし送ってください。宛先は、やるかとマーク MBS1179.com までお願いいたします。また番組のホームページでメールフォームでもお送りできますので、そちらもご利用ください。内田裕乃です。 MBS ラジオ AM1179FM906 からあっぱれやってます。ゆうまの先駆けザコシジュウ君。これはいいね。新コーナー。はい、こちらのこのコーナーはですね、声優歌手として活躍する内田裕真くんにハリウッドザコシショウが塾長を務める先駆けザコシ塾の1号生筆頭となり、新たな扉を開いてもらおうというコーナーでございます。これはちょっと大成長するよ。大成長。これは大成長。新しいどんな塾が。そうですよね。新たな役も増えるかもしれない。そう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 。毎回塾長のザコシさんがこれを裕真くんにやってもらいというものを持ってきてもらっております。それをゆうまくんに挑戦してもらいますというコーナーでございます。まああれでしょうね、まあ私のこうね、お得意なものといえば誇張ものですから。誇張ものやっていただきたいですね。じゃあ今週はどういったものをやりますか。ちょっと待ってくださいね。いいですよ。待ちますよ。待ちます。まあいくらでもね。いくらでも。あれですか、浜田さんのダウンタウン浜田さんの誇張ものとかどうですか。あ、そんなありました。ありました。見たことないです。じゃあどうします。まず誇張前の一回見せてもらっていいですか。通常バージョン。通常バージョン。通常のダウンタウン浜田さんね。結果発表。
さん。あー、はい、あー、確かに。これが普通ですよね。これどうやろうな。先にザコシショウの見るのか。ウッチーがまずそれを誇張、自分なりにこうじゃないかという誇張してやるのか。でもそっちが一回見て正解するね。いいですね。うん。じゃあ見てからいいですかね。やってみましょうか。やってみましょう。まず普通のやつやってください。まず普通の。普通の。いきます。普通のやつです。結婚発表わ、いいんじゃない？耳がいいですね。いいですね。高いレベル高い。レベルがいい。やっぱすごいですね。これを誇張するんですか。うちなりザコシショウやったらこうするんじゃないかっていうのを自分で考えて。そうですね、ザコシさん入れていただいて。はい。ひょうひょうい。ザコシという役やってると思って。そうです。俺はザコシ。よし、ザコシ。あと3つきはね。いいですよ、いいですよ。いいですよ。いきます。結果発表のなるほど、いいですよ、いいよ、いいよ、誇張ですからね、誇張ですから、誇張できてますよ、いやいやしてるよ、これはね、めっちゃええやん、めっちゃいいですよ、じゃあ、ザコ師匠を見ましょうか、いいですか、じゃあ、通常バージョンからやってもらっていいですか、通常バージョン、はい、まず、通常のダウンタウン浜田さんは、結果発表はい、ですけども、誇張すぎたダウンタウン浜田さんは、こけ違う。それでクックドゥドゥドゥルーン。コケコッコですわ。コケコッコ、コケコッコって言ってるのよ。結果コッケ、コケコッコ。最後、テーマを。テーマになってるんですよ。テーマってね。結果コッケ、コケコッコ。想像ついてた。全く全然違ったよね。でもこれ、ユーモアにやってもらわないと。ちょっと、ユーモア、でも、まあ、見えたら、まあ、できるでしょ。結果、参ります。ゲッコゲコッケコッコゲコゲコッケコッ。いや、ダメだよ、ダメだよ。何してんの？コゲコゲコゲよ。え、まあでも、いいっちゃいいよ。でも、初めてやからね。いいっちゃいいよね。ちょっと、この道を、この道を行っていいものか。確かに、なんと俺まで気づいたユーマロード、それたロードに。こんな、とんでもない構内やで、これ。砂利道だという。めちゃめちゃレールガシャって違うレールに乗ってる。新富田富田富田レールが違うレールいいですね。かもいいね。ゆうちゃんもやっておかなくて大丈夫。やっとく？やってみな。どう？じゃあちょっと難しいから楽なやつやる？あ、いいじゃん。楽なやつ。そうそうね。楽なやつ。ザキヤマさんとかやっとく？あ、ザキヤマさん。クルーのやつ。あ、いいじゃない？まず普通のザキヤマさんがクルー。カオですよ。これできるでしょ。はい、それをまず。まずこれ、まず一。まずやってみて。これ普通、普通ですから、これ普通ね。くかわいいですよ。かわいい。めちゃめちゃかわいい。これめっちゃかわいい。ちょ、もう一回。これいいっすね。俺の目見て。かわいい。今のめちゃめちゃかわいい。手目みたいなクッキーの。やってもか。クッキーの口口のから、口の話で。かわいい。お願いします。くー。かわいいのよ、これ。めちゃかわいいのよ。ちょっと今ついたやつの名前じゃん。めちゃめちゃかわいいよ。これいいですよ。お写真系だもん、ってないわ。めちゃくちゃ可愛いめちゃめちゃ可愛かったよ。すごい可愛い。いや、今のお客さん絶対喜ぶわ。見たい、見たいっすもん。うん、ちょっと待って、3回も。3回もお願いします。あれ、ごめんね。くーるー。可愛い。めちゃ可愛いよ。音のゆっくり感もいいですよね。いいのよ。全然、やっぱこんなんじゃないもんね。そうそう。ゆっくりなんか。そう。誇張したザキヤマはグングルングングルングングルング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 
ギンギリンギンギリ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 ンギ書いたとこに、な書いたことない汗出てるやん。新しい知らん汗書いてるやん。なんでもなんか、どうにでも慣れてこういう気持ちなんだなって思う。そうですね。めっちゃ良かったっすよ。良かった。でもそうなんや、こんなんやって金稼いでんねん。知らない世界。知らない世界でしたね。ということでね、ゆうまくん、塾長、来週もよろしくお願いします。それでは一曲聴いていただきましょう。ゆうまくんお願いします。はい、それではお聴きください。内田ゆうまで、カミンバック。いい歌だ。野生爆弾クッキーです。 MBS ラジオ AM1179FM906 からあっぱれやってます。やるか芸人ヘッドラインニュース。渋い声出してんね。このコーナーは吉本若手コンビに今若手芸人界隈で起こっている出来事を伝えてもらうコーナーです。というわけでですね、2組の若手コンビが隔週でニュースを持ってきてくださっておるんですけども、先週は令和ロマンさんが来てくださってね、いろいろお話を聞きました。短かったね、時間ね。ね、そうですね、あっという間でした。初回でしたからね。そうね、皆さん5人集まって初めて。そうだそうだそうだ。今日はたっぷり時間ありますんで、やっていきたいと思います。はい、今週は9番街レトロのお二人です。さあ、それではまずはどんなコンビなのかネタの方を披露してもらいたいと思います。ありがとうございます。9番街レトロです、どうぞ。よっ、こんばんは。こんばんは、9番街レトロです。お願いします。お願いします。すいません。自己紹介がてらね、はい、今喋ってる方が京極と言いまして、うん、はい、こっちが中村と。はい、はい、中村です。お願いします。言うんですけれども、もともとですね、うん、僕はこの中村の一個先輩で、はい、はい、先輩後輩でコンビを組んだんですよね。そうなんですね。もともと一番ね、可愛がってくれてた先輩なんですよ。はい、それでですね、この前ですね、その二人にとってもさらに後輩、もっと下の子と3人でご飯に行ったんですよね。行ったな。うん。びっくりドンキーな。場所はいいんですけども。壁に、スコップ貼り付いてるやん。あるあるもいいんですけど。といったような。ご飯行ってね。うん。行ったな。ご飯行ったんですよ。で、そのね、3人分のお会計を、まあ僕が1人で払ったんですよ。お会計。うん。お会計払ったんですけど、これまあ中村がね、決めたことなんですけど、まあコンビ組む以上は先輩後輩やったけど、ここはもう同期にしようと。まあお前が言ったことやから、これはもうその子の分2人。そんなん言ったっけ？言ってましたね。間違いないです。ご飯行ったっけ？どこ疑ってんの？じゃ、ご飯を行って。言うてたよ、あるある。行ったっけ？ご飯行ったよ。ま、でもその先輩っていうのはもう正直事実やから、もう先輩やって、ね。いやだからお前が決めたことやし、いや確かに、まあ、一期先輩やけど、年齢で言ったらね、僕、京極が26歳なんですよ。で、中村28歳、年上なんですよ。これ打ち消しやった。違うね。俺、ほんまに何もせずに生きてきたから、ギュッてしたら14歳なんや。何してんの？ギュッてしたら14歳やの。ギュッてするからやん。中学生やね。こいつ。じゃあ、お前だけギュッとするからやん。え？俺もあんまりちゃんとね、学校とかもちゃんと行ってなかったですから、ギュッとしたら10歳。で、お前、ニュッとしたら34歳じゃない？何してんねん。なんとなく分かってんじゃない？ニュッとの説明しろよ。ギュッとが縮んで、ニュッとが伸びる感じなんかなっていうのは、なんとなく分かってんじゃない？自分で。どうなんやろ。そりゃ正直よ。な、分かってんな。本当は分かる。じゃあお前もう14やねんな。あ、14歳よ。もうタバコ吸うなよ、お前。いや、違うやん、お前。見た目は大人。中身は子供。ほら、名探偵コナンのほら、逆です。真実は、もういつもたくさん。何言ってんねん、もうええわ。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。さあ、というわけでお二人、お座りくださいませ。贅沢な、ありがとう。ありがとうございます。やめてや
しますよ。ほんまはじめまして、お願いします。9番街レトロのお二人でございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。お二人のプロフィールございますので、一緒に見ていきたいと思います。9番街レトロさんは、京極さんと、はい、京極です。中村さんの、かっこいい名前。二人でございます。京極なんて読むこれ。京極かざとです。すごい名前。京極は、芸名なんですけれども、かざと。かざと。かざと本名なんで、マジで。ちょっとブレるんですよね、その京極。困ったな。困りました。結果困ったわ。どないやねん。めっちゃすごい。変わらしちゃう。印象的な、お名前でございますけども、はい。2019年に結成されたということで、今年3年目。そうなんですよ。そうなんめちゃめちゃ。3年目じゃない？4ですね。4年目になりました。でもあれ、なんか別々でコンビやって組んだのがってこと？あ、そうですね。お互いに。え、芸歴は何年の？芸歴僕が8年目になりました。ああ、まあまあまあやってんの。まあまあまあやってんの。そうそう、僕が7年目ですね。ああ、そう、ああ、やってんねやって。がっかりされてるな。いや、うぶうぶのも出来たてがパーンってきたんか思ったら、まあまあ数重ねしてる。いや、恥ずかしい。いや、経験からくて。恥ずかしい。いや、でもですね、実績2020年にはなんと第1一回、北高知新人お笑いコンクールで最優秀し、北川地、しかも第1回、北川地、優勝したの覇者です。覇者、覇者、北川地、覇者一回、北川地。僕が大阪の片野市っていう、片野市、なんかね、平方とかの近くのとこ出身なんですけど、そこで行われた大会で、なんか。第1回でね、優勝するのね、なんか恥ずかしいんですよ。でもさ、俺らの時も、今宮恵比寿って、あれも優勝したらとかあって、あれ第1回多分ダウンタウンさんだよ。そうですよ。だからね、大事なんですよ。大会の名前あげるために、ちょっと頑張らないとダメなんですよ。お前らがだから頑張って、僕たちが売れないと、その大会が潰れるんですよ。大事な。第2回で生ファラオが優勝しました。生ファラオ、生ファラオ、生ファラオですよ。生のファラオ、どういう意味？生ファラオ、漢字の生でファラオですよ。コンビ名のおもろさで優勝した説が結構濃厚なんです。そんなことある？生ファラオ、生ファラオさん。いやでもかなりの有望株という。ありがたいです。ありがとうございます。うちの偉い人が見て入れたらしいです。そうなんですか？なんかでもブースがみんな目合わないですけど、どうしたんですか？ブースがもう死ぬ間際の、え、死ぬ間際、 MBS で左遷左転でやっとたどり着いた人間たち。あ、そうなんや。そんなそんなそんなメンバーじゃない。そんなことない、そんなことない。肩でぐんぐん押されて、そんなことない。あ、じゃあ舐めていいんだ。 MBS の庶務にって呼ばれてます。違う脚立足りてない。今右のニットキャップが江住真紀子さん。その問題ではそうです。すごい会議を決勝です。マコモトに嘘教えないでください。超優秀。あ、そうなんですよ。お願いします。精鋭部隊ですよ。すいません。そうそう。それの、まあまあ一番トップの方がなんか見て入れたっつって。え、嬉しい。そうなんだ。すごい。ありがたい。誰がどこで見てるか。本当に。本当ですね。あれ、お前らはどこ、え、東京、大阪？あ、もともと大阪でやってました。出身です。ほんで今東京でやっとん。はい。え、どこ出てんの？東京の舞台は。神保町吉本漫才劇場って。ああ、そう。令和ロマンと一緒です。そういうことね。うんうんうん。なんかね、9年目以下がもうそこにまとめられてるんですよね。ああ、もうグループされるんや。はい。なんか、だからぼる塾さんとかもいらっしゃるんですよ。お、意外。あ、そうなんや。小田上田とかの、ザ・ダブルを優勝した。だからなんか、結果残しても別に出れるとかではないんですよ。あ、そうなんや。へぇ。この8月、2020年8月には、この神保町吉本漫才劇場のグランドバトルで1位を獲得した。すごい。すごいや。いや、ありがたいですけど、その、すごい。グランドバトル。でも、何のこっちゃ分かってない大会で1位ばっかなっちゃって恥ずかしいです。いや、今どこだから、まあ、ピンときてへんね。そうですね。そうなんですよ。いや、そうですね。そのね、9年目以下の劇場だけで。いや、でも、いや、そのな、所属より餃子おるやろ、だって。あ、まあ結構いますね。その中でトップやから言うと、まあ、それは、押されるだろう。2歳新馬戦で勝つみたいな、そういう感じですよね、きっと。いや、もうそこが気まずくなったら終わりですよ。なんで急に捨てないで。俺が捨てないでお願い。どう、最近の若い9番レトロ
ロぐらいの、まあ年、はい、ね、芸歴で8年。9番街レトロです。9番街レトロです。ごめんな。すごい、声が。切れてるやん。怖っ。9番レトロって。めちゃめちゃ怖いよ。うわ。結構後で殺したろ、こいつ。怖い。強い。やっぱり怖い人だ。ザコシさんと南川さんどうでした、あの、お二人のこの9番街レトロのネタを。9番街レトロです。なんかあれやね、その、あの、中村くん、はい、うん、あ、大泉洋さん似てるね、なんか言われますよ、ね、確かに。お母さんに小さい時からずっと言われてきました。小さい時から言われた、はい、小さい時から、ちっちゃい時からずっと嫌やったんですけどね。いや、喋り方とかも似てるわ。ちっちゃい時から大泉洋さん似てるのちょっと嫌やな。いや、そうです。今となってはなんか嬉しいですよ。小さい時嫌やったっすね。もっと伸びたいよな、はい、もっと伸びたい。成長止めないでっていうお母さん。伸びたい。はい。でもなんかね、味があってなんか良かったっすよ。いや、ありがとうございます。嬉しいです。僕 M1 のシーン、なんかあの、なんか何回戦かで一緒やって、めちゃめちゃ受けてたの覚えてます。うわ、嬉しい。めっちゃネタ面白くて。南川さんが言うなら間違いない。いや、南川さんなあんなに。南川です。あ、ほら、来た。怖。あ、怖くない。あ、いいテンポですね。どこからですか。あの、ツッコミこっちからはきついわ。そうですね。これ難しいですよね。こっちからのツッコミはきつい。ごめんなさいね。申し訳ない。すいません。ごめんなさい。ごめんね。これなんか僕が噛んだばっかり。うまーくやっていこう。これから。そうですよね。これからうまいことやっていこう。やっぱりあの人優しい人なんだな。優しいのよ。常にニコニコしてるからな。一旦心殺してからなるよな。一回心殺してやっと人間もう一戻りしてる時。最初からじゃないんですよ。一回な、多分何かで死んでるはずよ。そうね。聞きたいな。心臓止まったとかじゃない。その心が一回何かで死んでるはず。で今心も一回芽生えて今あれ。いいです僕の話。やっとたどり着いた。僕はさ、中盤がエレトロですから。そしてお抹茶煎じ隊、そう、何それ、あら、あれですよね、お抹茶煎じ隊の話どうしますか、アイドル何ですか、お抹茶煎じ、あの、令和ロマンと、あの、ナイチンゲールダンスと僕たちで、あの、お抹茶煎じ隊っていうユニットがあるんです。田辺さんプロデュースなんですよ、ぼる塾の田辺さん、はい、ぼる塾の田辺さんが結構そういうの好きで、なんかジャニーズがすごい好きで、その劇場で売れてるのがマーニーまあ、ファーベー。いやいやいや、いや、ザコ師匠がやりだしたの分かるけど、お前なんでやりだしたの、なんか、なんか、モニターの方ゆっくり向きながら、気持ち悪いですね。反射で、反射やってもらった。あかんで聞こえてくるから。やったあかんから。マネしちゃうんですよ。集中して。ごめんなさい。すいません。いやいや、やったね。集中してやってよ。プロデュースのアイドルが好きな方なんで、そのプロデュースのアイドルグループを作りたい。つって、で、まあ、ぼる塾しか売れてないんで、劇場で。あ、現状ね。はい。あの、誰も反論できないですよね。あ、もう言う聞くこと聞くしかないね。何してんの、お抹茶煎じ隊って。何もしないです。いや、なんかね、歌を出させたいってずっと言ってはるんですけど。あ、そういうことね。そんなのでも進んではないですね。ベタ止まってんや。集められるだけ集まってっていう。そうですね。たまにライブがあるぐらいなんですけど、それもなんか、中途半端な。あの、アイドルなことも仕切らずっていう感じですね。まだ多分1年ぐらい経ったんですけど、え?2回だけ着物着てライブしました。よう分かんないです。ライブって、ライブって何、歌うってこと、それはお笑いイベントってこと、歌ってないです。あの、これからどうしていこうっていうライブを2回しました。2回やったら、企画会議やな。2回やったら、ベタ止まってんの実写やわ。そうなんですよ。立ち止まってるわ。立ち止まってます。それで、でも、田辺さんが、こう、指導するんですもんね、プロデューサーとして。アイドル、だからこんなアイドルになってってことやろ、要は。こんな感じでいきましょう、みたいな。結構、意外と和風な感じは和風。和のアイドル難しくない、和のアイドル、多分歌舞伎ロックスぐらいじゃない、今まで。お江戸、あ、今じゃね、和のアイドルってね。お江戸ね、世代ね。お江戸ね。お江戸。お江戸。そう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 。藤上一番さんね。そう、藤上一番ね。すごい。今若手が割合多いんで置いてかれてるんです。そうなんです。ポカンなんです。なんですか、ごめんなさい、知らなかったです。藤上一番知らない。あ、知らない。え？はい。何のか。山崎一番は？あ、山崎一番しようです。山崎一番。それ。え、これなん？それ。和風か？それです。これ和風じゃないですか。子供の頃聞いとったんですけど。和風？和風なの？和風じゃなかったっすけど。違った？全然。あ、全然和風じゃなかったっすか。だいぶポップな。いや、日本語やから。
全部歌詞が。そうなの。歌詞全部に英語にしたい。そう。トキオじゃなくて俺のね。英語する。俺のね。あ、そうなんですね。分かんないですから。そうそうそう。調べときます。ごめんな、ごめんな。はい、ありがとうございます。もうあるからな、年の差が。だからど一番だからお前らどっちかって誰が一番近いの？年的に。僕26歳なんで。僕28です。そうか。ほらうちか。で、そうですね。僕今年30になるので。あ、ほら一番近い。あ、同世代。そうなんですよ。そんな話一番ここや。あ、そうですね。確かに。デコログの話ですとかですよね。で、ね、ウィルコムとか持ってたんじゃないですか。ウィルコム。なんだかちょっとだけずれてるみたい。あれ？ここでも。ちょっとウィルコムになりました。携帯さ、携帯か。ウィルコムであったな。電話専用のやつね。ただ電話代がめっちゃ高かった時代。ありましたね。ありましたね。ピンポイントで3年ぐらいめちゃくちゃ流行ったんですよ。はい。あのボタンめちゃめちゃ小さいやつ。ボタンめちゃめちゃ小さいやつ。ウィルコム私ですわ。あ、ウィルコム。ウィルコム私ですわ。え、それあれ？ジャック・ボーンみたいな。ジャック・ボーンの持ってるやつ。違う違う、私。そこ映ってんの？あれ、あれ、ボタンちっちゃいよね。ちっちゃい、ちっちゃい。ちっちゃい、そう、めちゃめちゃちっちゃいやつね。あれ、ジャック・ボーンのやつ？え？バウアーじゃないあれ G-SHOCK でしょ。あれ G-SHOCK じゃないよ。トランシーバーじゃないですか。ありました、 G-SHOCK 携帯ね。ありましたけどね。 G-SHOCK 携帯あったの。 G-SHOCK 携帯めちゃくちゃ強いやつね。ありました、ありました。落としても大丈夫みたいな。落としても大丈夫。そんなのあった。世代じゃ、ゆいちゃんだいくつやって。二十歳やもんな。二十歳ですね。二十歳か。絶対ここやねんけどな。遊びは何して遊んだ。おもちゃ、おもちゃ。あ、まあ、でも遊戯王カードとかじゃないですか。遊戯王か。遊びました、遊びました。そうなるじゃん。遊戯王カード。じゃあ俺知らん、知らん。好きなカード何よ。遊戯王の好きなカード。いや、もちろん、あの、ハーピーレディ3姉妹じゃないですか。は3姉妹。いやいや、いや、ブルーアイズ、ホワイトドラゴンでじゃないですか。って言うんですよ。ゼロみたいな言い方すんな。ゼロなっちゃってましたけど、なっちゃってましたけど、召喚した時にこの音出るんですよ。できてんや。僕は結構田舎やったんで、大根抜いて遊んでましたね。大根抜いて、大根抜いて遊んでました。田舎とかじゃなくて、ちょっと貧乏で、ふーとはなってました。なれへんって、よう考えたら。ずそって言われるんじゃん。ずそやろ。ずそ全部ずそやから。ずそってなずそやから。初めて聞いた。もう次な。丸がつくことないやん。ずそ。そうなんだ。はい。はい。じゃあ東京で頑張ってやんな、こういえば。東京で何年？もう5年です、僕は。まあまあ何年な。こっちの方が長いですね。ああ、そうかそうかそうか。はい。どう東京、楽しい？東京はね、可愛い子多いなって思ってたんですけど、さっき大阪帰ってたんですよ、別の仕事で。で、久しぶりに帰ったら可愛い子多くて、なんかよう考えたら久しぶりの街やからよう見てるだけやなって思いました。楽しいか聞いててんけど。どうって言ったら可愛い子多いなっていうイメージだった。冷めてますね、ちょっとね。だから東京来た時は新しい街やからよう見てただけやってる。ああ、なるほどね。故郷大事、故郷大事、故郷大事、故郷大事。まあそんなわけで、9番街レトロさんにはですね、各週でニュースをお届けしていただきますので、どうぞ。ありがとうございます。これからよろしくお願いします。お願いします。これからすいません。というわけで来週は令和ロマンさんが登場いたします。以上、やるか芸人ヘッドラインニュースでした。ご苦労さん、ありがとうございました。小栗ゆいです。番組では皆様からのお便りを募集しています。メールの宛先はやるかアットマーク nbh1179.com までお願いします。また番組ホームページのメールフォームでもお送りすることができるので、そちらもご利用ください。なお、ツイッターなどで番組の感想をつぶやいてくださる際には、ハッシュタグあっぱれか、ハッシュタグカタカナであっぱれ、漢字でかをつけてください。皆様からのたくさんのお便りとつぶやき、お待ちしてます。いい。さあ、エンディングでございますけれども、ここでリスナーの方から質問メールが届いております。東京都から、ラジオネーム限界オタク OL さんですね。はい、ありがとうございます。以前ライブ MC の話になったと思うのですが、ゆうまくんはよく MC で内田ゆうまになって帰ってくださいや、内田ゆうまになって騒ごうなど、ファンのことを内田ゆうまと呼んでくれます。なのでゆうまくんファンは自分のことを東京都の内田ゆうまなどと呼ぶ謎の慣習があります。詳しいことはゆうまくんに聞いてみてくださいという。ちょっと気持ち悪いな会話。いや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 、これ理由があるんですよ。聞きましょう。僕が初めてライブをやらせていただいた時、
フェスだったんですね。で、まあ、所属しているレーベルのフェスで、はい、でも僕も初めてのライブだし、ほとんどの人がまあ僕のこと知らなかったので、はいはい、で、僕も初パフォーマンスだし、もう僕は今初めて皆さんとお会いしてますと。はあ、初めてです、うんうんうん。で、皆さんも僕に会うの初めてだし、僕の曲を聴くの初めてだから、僕らは一緒ですと。うん、一心同体もう一心同体、うん。もう今あなたたちはもう内田祐馬です。内田祐馬状態です。だから、あとはもう、楽しんでいこうぜイェーイそれじゃ聴いてくださいニューワールドっていう曲を歌ったっていうこと。どういう意味？どういう意味？どういう意味？全員が僕って何？どういうこと？みんな僕の曲聴いたことないですから。あ、ないよないよ。ないですね。ないよね。で、あれで僕も初めてライブをするんで、うん、僕も初めて、あなたも初めて。うん、ってことは、一緒。一緒？だからあなたはもう、内田祐馬です。いや、ちょっとそこは分かる。そこは分かるんですね。途中まで分かるんですけどね。どうよね。いやいや、同じ環境下ですとか。うんうん、いやいや。いやいやいや、一緒です。うん。ねえ、脳みその、その、メモリー具合が一緒ですとか言った方がいい。いやいや、その一緒です。ちょっと怖いな。私もわかんないです。ゆいちゃんもわからない。ゆいちゃんもわからない。私に例えると、みんなも AKB ですっていう感じってことですか。そうよな。そうそうそう。ね、それはわかるよ。うん、それはわかる。もう、これみんなでメンバーなんだよ。みんなで作るんだよってわかるけど。あ、それはわかります。なんか、私のこと知らないでしょ。私も今回初めてでもう分かりません。だからあなたは内田祐馬でさ、ちょっと気持ち悪いね。いやいや、気持ち悪いですよ。そうですね、ちょっと。はぁって言われますよ。いや、はぁですよね。いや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 、内田祐馬、あなたも僕も変わらないですから、もう。私も初めて、あなたも初めて、うん、そこがぐんぐで、ぐんでゴンで。ぐんぐで、ぐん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 すごいよ、伸びが、伸びがすごかったです。どこだったんですね。どうそういうわけです。全然週やってくれなかったですけど仕事俺横でやってみてください。そうだよな、自分のあれに、うん、やれよっつってやってたのに、ねえねえ、ずっと正面見て、うん、やめてください、やめてください。そう、これそうそうです、内田祐馬です、はい、言ってます。そういうようなことですよ。いや、まあまあね、観客のことをね、名前こうつけたりするじゃないですか。そういうのですよね。そういうことですよ。そうです、そうです。まあ同じ気持ちで楽しみましょうっていう。そうですね。だから嬉しいですね。ファンの人も同じ気持ちってなれるってことですもんね。そうです、そうです。なんかさ、あるやん、そのミュージシャンがさ、ファンのことをさ、なんやったら、あのビッシュかなんかは清掃員って言ってたりとか。清掃員って言いますよね。あれ、そう、なんかファンのことに、の言い方があるんだ。あるんですよ。AKB あるの、なんかそのファンをなんて呼ぶとか。AKB ないんですよ。お客さんだよ。ファンの皆さんとか、皆さんって言ってるんですよ。皆さん、うん、金を歌うとかじゃないか、金を払うとか、金を歌うとか言わないです。絶対だよな、絶対だよ、絶対だよな、絶対だよな、お客さん。それはもう絶対だよ、言わないけど、でもいいなと思います。いいなと思って、どういうこと？あの、違う、あの、その特徴的な自分たちだけの AKB のファンの人っていうのを、それで、おいおいさ、わからんけど、ゆいちゃんも多分下手したらソロデビューみたいなのあるやん、きっと。これね、これから。まあ、その時あるかも、あるかも。なんか呼び方作った方がおもろい。ええ、そうですよ。確かに。え、何がいいかな。でも、私、小栗ゆいなので。なんか、何がやろか。銭払いとか。銭払いとか。銭払いって何やねん。銭は払うんですけど。銭払い。銭払うけど、でもそんなんやろ。銭を払ってますから。小銭運びでもいいけどね。優しくなってる。札でしょ、せめて。札がいいか。せめて札でしょ。札勢い。うん。札勢い。そっち系は嫌です。札勢い。嫌やな。勢いはもっとこう、見に来てよ、ゆいちゃんをな。うん、そうです。ゆいちゃんの歌を見に来てるわけや。クリ。でもなんかこう、清掃員って呼ぶって、なんかひねくってていいやん。まあそうですね。あえてこう、バカにしてるというか。面白いですね。そう、面白いよね。うん。そんなんでもええかもしれん。ゆいちゃんがいたら可愛いけどね。うん。清掃員。うん、清掃員って言われて、清掃員って言われるなんか嫌だな。清掃員だろ、お前としてるから、はいって言うぐらいは。清掃員って言われるよ。でもなんかそうですね、近い感じが嬉しいんですかね。ああ、そうか、ね、距離感が近く感じる呼び名。ご親族とか、うん、ご親族のみんな、ご親族のみんな、ご親族のみんな、和田アキ子とか、和田アキ子とか、和田アキ子のみんな、それもなんか
何してはる方君何してはる方はい、ということでございまして、すっとしっこりリスナーの皆さんのメールが番組を作りますので、皆さんどしどしメールを送ってください。宛先はやるかアットマーク MBS1179.com までお願いいたします。また番組のホームページでのメールフォームでもお送りすることができますので、そちらもご利用くださいということでございますね。なおツイッターなどで番組の感想をつぶやく際にはですね、ハッシュタグあっぱれか、ハッシュタグあっぱれ、ハッシュタグカタカナであっぱれ、ドラクエの呪文、復活の呪文じゃないね、カタカナであっぱれ漢字でかでございます、つけてもらいますと幸いでございます。では今週はこの辺で、また来週お会いしましょう。さようなら、ありがとうございました。